じゃあ今は5月末か6月頭に公開してるかも、はいはい、ということで、いよいよ赤松黒松の見切りの時期が迫ってまいりました、はい。まあ、この撮影日はちょっと早いんですけども、赤松の見切りのやり方を、まあ、おさらいという形でやっていこうかなというふうに思います、はい。ここにある木、まあ、赤松の文人蝶の木なんですけども、ビョッと長い芽が伸びてます、うん。まずこの状態で驚く初心者の方って結構多いと思うので、そこからまず説明していこうかなというふうに思います。じゃあよろしくお願いします。お願いします、はい。編集点作るね。でまずざっと全体見ていこうかなというふうに思うんですけども、上の方がまあ芽が強いんですよ、うん。なんでかっていうとやっぱり日光がよく当たったりとかする関係で、この植物特に松類は上の方が強くなる傾向があります、はい。なので芽の大きさも下に比べてやっぱり大きい長い印象ですね、うん。でかえってですね、若干、この裏だとかこういうところの下枝なんかは若干この、芽の長さが短いですね、うん。特にこの辺なんかはもうちょっと枯れちゃうかもしれないですね、芽が来てないので。なのでこういう文人蝶の木を作る場合でも下枝って割と多く葉数を残したりとか、そういう工夫をするようにしてあげると、全体のバランスが良くなるかなっていうふうに思うんですけども、あれじゃないですか、まず芽切りって何ってとこからじゃないですかね、はい、はい。これが赤松の芽になります、はい。でよく見ていただきますと、ここ、まあ、この茶色いのはまあ本当にいらない葉なんですけども、こことここの部分の葉っぱがちょっと違うように感じると思います、うん。特にまずこれ一昨年の葉っぱ、これ一昨年、はい、これが去年の葉っぱ、去年の葉っぱで、その先に新芽の葉っぱが出てます、うん。これ3年分の葉っぱが一緒についている状態なんですね、はい。見切りって何、見切りって何でやるかっていうところを説明しますと、はい、特に赤松黒松に関してはですね、グッと何もしないで伸ばしておくとだんだんこんな長いような軸になって葉っぱも長くなってしまいます、はい。そうすると盆栽ってやっぱり小さい世界を作りたいので、はい、葉っぱとか軸とかあんまり伸ばしたくないんですね、はい。なので去年の葉っぱを残してこの軸を切ってしまう行為、うん、これを芽切りと言います。新芽を切ること、はい。大丈夫って思う方たくさんいると思うんですけども、はい、やっぱり植物って偉いので、この芽がなくなった瞬間にやばい、今年の芽がなくなったって勘違いしてですね、うん、新しい芽をこの切った下から出してくるんですね、はい。だいたい9月から10月にかけて短い芽が揃い出すんですけども、だいたい盆栽でいうと冬場に展示会することが多いので、はい、その冬場には、短く詰まった葉だったりとか芽が揃うっていうのが芽切りのやる意味ですね、はい。もう一つ意味合いがありまして、例えば今ちょうど2つ芽が出てたんですけど、これが芽が1個の場合がどうしてもあります、うん。1個の場合だと枝ってやっぱりどんな木でも枝のこういうほぐれを作っていきたいんですけども、ほぐれっていうのはこの倍々で増やしていって芽数とか枝数を増やしていきたいんですけど、1本のままにしとくと1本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 が長い状態になっちゃうんですね。そうするとただ長い1本の枝ができてしまう。そこで芽切りをすることによって、ここに力がたまる関係で1本の芽が2本に新しく2本とか3本とか出てくる場合があるんですね。そうするとこういうふうに倍々に増えていくことができると、毎年やると、はい。大きく2つの意味合いがあります。で1つは葉が短くなる、葉と芽が、軸が短くなるっていうのと、うん、もう1つは、芽数を増やすことができるっていうところですね。ことですね、はい。単葉法とかも、単葉法とも言いますね、 はい。この方法をやることによって、いろんな古木だったりとかでも芽数が生え揃った、うん、いい木に見せることができるんですね。なるほど、はい。なので例えばお父様がやってたとかおじいちゃんがやってたとか、そういうような
ちょっと持ち崩しちゃったような赤松とか黒松見るとだいたいすると1本伸びてるような木が多いと思います、うん、それは目切りをしなかったせいで、単純に芽が伸びてしまったっていうのが原因ですね、はい、なのでそういう木も、葉っぱがあるところの上で切ってもらったりとかするとそこからまた2芽とか3芽とか出てきますのでそういうことやっていけば同じように今以前のように縮めてつけることができます。なるほど、はい、それをやるのが今の時期。そうですね、基本的には赤松が最初っていうふうには我々で言われてます、はい、赤松がだいたい6月の、まあ、物の大きさによるんですけどもこういうなんかは、まあ、中旬から下旬にやっていって、うん、でそれから黒に移動していくんですね。逆に言うと大きい代品と呼ばれる、赤黒はもう少し前からやったりしますけども、うん、皆さんのお手元にありそうなこういう木はだいたいその6月中旬ぐらいにやればいいんじゃないかなというふうに思います。でもう一点言っておきますと、五葉松は、この2つの種類と別で、見切りを極端にはやらない木なんですね、まあ、地方によっては地方とか業者によっては目切りをする業者もいるんですけども本当に、うん、長野とかそういうところで、もう6月入ったもすぐやるぐらいな感じでやって葉を短くするっていう人もいるはいるんですけどもうちなんかでは今のところは五葉松はやらないですかね。五葉松の場合は芽の出す力っていうのがこの2つに比べて弱いので、うん、切ったところが芽が出ない可能性が高いんですね。なので基本的には五葉松は芽切りはしないっていうのが、まあ、この全国的には言われていることですね、うん、はい、さっきの話に戻りますとこの先の長い葉っぱが去年の葉っぱです。この手前の短い葉っぱが一昨年の葉っぱです、うん、樹勢が良ければ例えば今、去年の葉っぱの上で取ったんですけど樹勢が良ければ一昨年の葉っぱの上で切ってもここからも出ます、うん、要はこの葉っぱが水を吸ってくれるのでそこに水力が溜まってここから出すっていうことなので去年の葉っぱの上じゃなくても一昨年の葉っぱの上でも出ることはあります。ただ、植物的にこの一昨年の葉っぱって、まあ、トヤに入りやすいというか黄色くなりやすいんですね、はい、枯れやすいんですけどなので芽切り中にちょっと黄色くなってくるとまあ出ない可能性もあるというなので一番無難なのは去年の葉っぱの上で切るのが一番いいかなと失敗しないやり方かなというふうに思います、はい、でこっちの木に戻ります。さっきの言った説明したように植物の力のパワーバランスで言うと上が強いんですね、うん、今度下は弱い関係で言うと同じタイミングで同じような長さで芽を切ってしまうと新しい芽の出る力に差もできちゃうんですね、うん、なので同じように切っちゃうと上がまた強くて下が弱いもしくはもう下が出ないとかそういうことがありえます。なのでそれもまた2種類芽切りの方法がありましてそれはタイミングの話なんですけど最初に樹勢の弱い下枝とかちょっと木の中で弱っている部分を先に芽切りをやる。そこからまあ5日から10日ぐらい空けて強い部分をやるっていうのがタイミングをずらした芽切りの方法です。それは最初に切った方が先に芽が出やすいから。そうですね、芽がなくなったって木が判断するのが早いってことですよね、うん、そうすればパワーバランスが下の方が強くなると。強くなるというか先に芽を出してくれるんで最終的にこう追いつくみたいな同じぐらい、はい、うん、先に芽を切った分後のやつが追いついてちょうど良くなるみたいなイメージですね、うん、でもう一つやり方は、まあ、我々盆栽業者だとなかなか時間が作れなかったりとか、うん、この芽切りに追われたりとかするので、一回でやっちゃう方法もあります、はい、それが、短い部分と長い部分、まあ、勢力の弱いところと強いところの芽の短い方は軸の際で切る一番下で切る、はい、長いところはちょっと残して切るっていうやり方があります、うん、実際にやってもらった方がいいかもしれない、ね、はい、あとこれちょっと説明すると、うん、これあの雌花から花が活着して松ぼっくりになった様子です、うんうん、ここから大きくなって松ぼっくりになっちゃう、うん、だからこういうのは
できれば見つけた瞬間に取ってあげるのが一番いいんですけど、栄養を持ってかれちゃうのかな、持ってかれちゃうんで、はい、っていうことですね、はい、じゃあ、まずここなんですが、一番強いところ、強いところですね、こういうところを、若干残して切ります。うん、こういう感じ、はい、ちょっと残ってますね、ちょっと残ってます、5ミリぐらい、もうちょっとあるか、うん、もうちょっと残してもいいと思うんですけど、うん、で弱いところを際で切ります。はい、もう一個の方はほぼ残さず、残さず切ります、切ったと。この少しだけ残すっていうことによって、この切り口が枯れ込む間に時間が、タイムラグが生じるんですね。そうすると芽がなくなった時が判断する前に時間がかかるので、まあ、さっきと同じようなこのこういう差ができるということですね。これを全体判断してやっていきます、はい、つまり下の枝は弱いから、はい、残さず切っちゃう、もうキワキワで切りますね、上のやつは強いからちょっと残して、はい、みたいなことですね。そうですね、はい、ただ下の枝でも強いとこ弱いとこももちろんあるし、うん、上の枝でも弱いとこももちろんあるので、はい、その辺は、芽の大きさで判断でいいと思います。なるほど、で何気なくちょっと今やっちゃったんですけども、ここの芽って同じとこが2つ出てましたよね、うん、例えばで言うと芽切りをするとおそらくいっぱい出てきちゃうんですよ、芽がね、芽が、なので短いのは残すって人もいるんですけど、うん、2つ一緒に出てしまってる以上もう全部切っちゃった方がいいです、うん、変に力がこの弱い方に使われちゃうので両方切ってしまって力のいってほしい芽に力を入れます。伝えるんですかね、1個残しておくと、だから芽を出る栄養もそっちに持ってかれちゃうってことだよね、そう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 、多分、なるほど、で両方切っちゃった方がいいを推奨してる、はい、ということ。あとは例えば1本切って1本残しておくと、うん、多分切った方からもしかしたらまた出るかもしれない、うん、けど盆栽って基本二股で作るんで、はい、この1本を1本とするとこっちも芽切りする意味がないんですよね、なんかね、うん、数を、まあ、目幅は短くなるんですけど、うん、目数も増えすぎちゃってちょっとよろしくないので、まあ、全部切っちゃった、最終的には2本2股にするから、うん、目数をそこまで残しておくとか増やす意味もないないということですね、はい、っていう感じ、うん、ちょっと伝わったか分かんない。もっと知りたい方は去年の目切りの動画も多分あると思うんで、はい。じゃあ全体やっていきます、はい、また後から説明しますけども、フルッパも掃除しますね。それは一昨年の葉か、一昨年の葉っぱと去年の葉っぱ、去年の葉っぱ、本来で言うとこの樹勢のバランスを整えるためにもう冬場にはこの葉っぱの整理ってしとかなきゃいけなかった素材なんですよ、うん、でもそれをこの素材やってなかったので、はい、この芽切りのタイミングでやっちゃいます、こうやってちっちゃい芽を残すって人がいるんですけど、これが出てこないと困るからって言って、はいはい、でも一緒に出ちゃってる以上こっちから出るから絶対に、もうこういうのも取っちゃった方がいいですね、どんなにちっちゃくても取っちゃう、取っちゃう、うん、だからちっちゃいのが1本しか出てないんだったらまた話は別ですね、ああなるほど、そうそうそう、これは一緒に出てるから取っちゃうだけで、うん、1本だけだったら残す場合もある、例えばこういうことですよね、こういうこと、これちっちゃすぎるんですよ、うん、なのでこういうのはこの枝を枯らさないようにするには切らない方がいい、なるほど、ただ葉っぱは多分結構長くなると思うんですよ、うんうん、そういう場合は葉っぱを後でまた短く切って整えればいい話、なるほど、安全策を取るなら残しですね、うん、今この場所、うん、いいですね、同じ節から3本出ちゃってる場所があります、はい、こことこれとこれ、はい、この3つの関係でいうと基本的には盆栽って下に下にって作りたいので、うん、枝ってこうやって下げて作るんですね、はい、まあ、ちょっといろんな動画で僕説明してるかもしれないですけど、うん、ここ終わったら横の2つを残すといいです、うん、なので、上のやつを切ってしまって横横を残すと
綺麗な木ができるんで、うん、こういう場合は上に出てるこういう枝を切ってしまいます、はい、そうすると V の字に綺麗な枝ができると思います、うんうん、同じ箇所から3本出てた時の対処法ですね、はい、4本でも同じ考えですね。そうです、横基本的にはもう何本出てても2本にするっていうのは大切です。はい、はい、はい、切りが一旦全部終わりました。あ、ごめんなさい、あ、終わってなかった。終わりました。終わりました。はい、でこの後ですね、フルッパの掃除をやっていきたいと思います、はい、で先ほど言ったようにですね、ここが一昨年の葉っぱです、はい、若干まあ細さとか色が違うんですけど、うん、これが去年の葉っぱ、はい、これが一昨年の葉っぱ。まず一昨年のは全部この木に関しては取っちゃおうかなと思います、はい、でですね、去年の葉っぱも強いところは若干多めに葉っぱを取ります。芽の力が強かったところを、そうですね、葉っぱを面取ると、はい、一応こういう芽切りとかに関しては七五三という言葉があって、はい、早くしてすいません、まあ、いろんな意味で七五三ってオーナーが使われるんですけども、はい、ニュアンスの話で言うと上から、7割取って5割取って3割取るっていう意味の七五三、はい、とあとは、まあ、何でしょうね、上は3枚葉っぱを残して5枚残して7枚残してっていう意味の七五三もあるし、いろんなその七五三があるんですけど、うん、まあニュアンスでいいんじゃないかなって思いますね。3枚ってやってもそれがその地域のその性質でその樹勢でいけるとはね限らないので、うん、はい、まあ、ニュアンスで7割取って5割取って3割取るみたいな感じで考えていただければいいんじゃないかなと思いますね、うん、それ去年の葉っぱの話ですね、はい、でもし去年の葉っぱが長すぎた場合ですと、うんうん、この葉っぱを短く切ってしまっても大丈夫です。これは見栄え？見栄えのためですね、うん、これでも若干力を抑えることはできるので、はいはい、そういう感じで、全体すっきりしてあげると中にも葉の光が入りますし風通しも良くなるので、うん、やってあげるといいと思います、まあ、この作業もですね、木に優しくやるには、葉っぱもハサミで取るといいですね、うん、ただこれだと結構時間がかかるので今回は手でやっちゃいます。で手で取るときは何枚か一緒にバシバシバシって取ると一緒に皮もいっちゃうときあるんですね、うん、なのでなるべく取るときは一本一本取ってあげるといいと思います。で見栄えだけの話するとちょっと下向きになってる葉っぱを取ってあげる、重点的に取ってあげると上向きの葉っぱが残るので元気に見えます、はい、で葉っぱを取るときはまあ下の方から取るといいかもしれないですね。下っていうのはこういう風になんか層になってるんですよね、葉っぱって、うんうん、なので、まあ、下の部分から取っていくといいかもしれない。こうやって葉っぱって層になるじゃないですか、はい、だから取るときはこれ下の方から取るといいんじゃないかな、うん、で上が残る、はい、ちょっと勢いの弱い枝は葉っぱ多く残しておいた方がいいですね。それだけ、水を吸い上げる力を多く残しておくと枯れないで済みます。はい、で上の方でも弱い枝はってことですか。そうですね、弱い芽か、はい、さっぱり、はい、できました、うん、で葉っぱの長さを短くしようかなと思います。はい、結構ね、赤松の素材は頑張って仕入れてます。はい、赤松買ってどうするのってみんなに言われるんですけど、業者の人に。その高専じゃ赤松あまりないですもんね、うん、でもやっぱりうちは好きな人が多いし、うん、それを動画を見て来てくださる方もいらっしゃるんで、赤松推しの盆栽ですね。そうですね、まあ赤松はね、盆栽町はやっぱりってね、ゆかりのある地ですので、うん、そういえば DM とか、はい、あの問い合わせで全然関係のことが僕のところに来るのですけど、あの別の組織です。逆に日球さんのこといっぱい来る、来るでしょ。ちょっとね、どうすれば皆さん理解していただけるのか、何度も言ってるのにね。ビジネスパートナーですね、球かんちゃんとは。盆栽球のかんたさんですか。まあ、でもそれ間違っちゃいないでしょ。出てるんだから。あ、で、まあそうだけど、その何言われたっけな、東寿園のカンタさんですけど、この木はまだありますかとかね。それはもうしょっちゅうですね。
2年前だったと。そうそうそう、いついつ公開ってなかなか出てこないんかな、テレビだと。うん、高齢者の方が見てるチャンネルなので支えられてます。しょうがないのか。行きました。はい、高松の見切りと、まあ恥ずかしいですかね、はい、この作業って毎年やってくるんですけども、うん、どこまでやっていいのかっていうのは割と最初のうちだと迷ってしまうことが多い作業なので、はい、毎年こういう動画を見て、おさらいしながらやっていただけると、うん、大丈夫じゃないかなというふうに思います、はい、特に赤黒はやることは基本的には一緒なのでしっかりこれ通りやってもらえばいいですし、ただちょっと違うのは赤と黒では樹勢の違いがあります、うん、赤松より黒松の方が強いので、黒松はもうちょっと、ね、軸を遅らせてやる方がいいかなというふうに思います、はい、これでも毎年必ずやるってわけじゃない、あの樹勢によってですかね、うん、毎年毎年同じ木を何回もやってると樹勢が落ちて木が弱ってしまう原因にもなるので、大体まあ3年に1回とか4年に1回はお休みの年を作ってあげてもいいかもしれないですね、うん、なるほど、はい、ただそういう時はですね、それでも伸ばしたくないので、うん、こうなる前にですねちょっと芽は折っといた方がいいかもしれないです、はい、葉っぱを残して先端を折るって感じ、うん、そうすると軸が短く止まりますので、はい、これをやらない年だからって言ってずっと伸ばしちゃうとそれだけ軸が伸びちゃうので、うん、なるべく短く抑えるために軸を短く折っとくと、うん、見切りをしないでもあまり大きくならずに済みます。なるほど。でまた来年にしっかりやると、はい、いう感じでやってみてください。そしたら秋ぐらいにまたこいつらが芽が出てきて、はい、その後に芽かきっていうのをやってあげましょう、はい、芽かきは基本的には同じところからいっぱい出てるやつを2本に整理してあげるっていう作業なので、うん、また、まあ、この木があればこの木でやりますし、ちょっと売れてなかったらまた別の木で、見切りの解説をしたいなというふうに思います。なるほど、はい、よろしくお願いします、はい、じゃあ初心者講座目切り編目切り編ということで、はい、次回は目かき編、目かき編、赤松、はい、はい、というわけで、この動画がいいなと思いましたら、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。お願いします。Please subscribe and thumbs up. Thank you. バイバイ。バイバイ。ありがとうございました。あの初心者講座他リクエストとか、あ、そうですね。何やってほしいとか。ね、今さら聞けないやつらが植え替えやりましたもんね。やった。初心者講座って言ってないけど初心者に向けてはいるんですけどね、全部ね。なんか最近さまたこうやり始めてるじゃん。ああ、そのもう一回初心にみたいな。ああ、何かいいのがあればリクエストしたいこと、はいはい、お待ちしております、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。